おはようございます。おはようございます。今日はですね、なんと皆さんお待ちかねの 86&BRZ の試乗にやってまいりました。あの86はわーってこういう顔しててBRZ ってなんかニコニコ笑ってるじゃないですか。あ、それは変わってないのかな、うん、ゲヘヘヘヘ。あ、ほらやっぱ怒ってます。で、なんとね、はい、アルミです。あ、ボンネットもアルミになって、なんとルーフもアルミです。あ、本当だ。磁石がダメになってんじゃないの。そんなことない。あ、こっちはほらでね、あとね、オーバーフェンダーみたいでしょ。はい、モリモリしてますね。ここを絞ったことによってオーバーフェンダー感がなんかちょっとちょっと張り出してる感じがあって、グラマーな感じがかっこいいよね。はい、カットします。給油口が可愛いです、形が。あ、本当だ。ギリみたいな。へー、オスト君だ。このフラットになったダッシュボードがすごい前見やすくなってる気がします、ね。あ、まあそうだね、はい、そうだね。この辺りがなんかすごいスッキリしたよね。スッキリしてますね。あとちょっと高級車っぽいね。そうですね。一応ですね、これ結構ねおしゃれで、この内側にこのシルバーの素材を入れていることによって、あ、こういう風にちょっと光る感じがある。あ、でパンチング重ねてるってことですか、うん、でちょっとこの赤いのがあったりとか。あ、水平対向してましたね。なるほど。長押しだと思うよ。違うか。お、変わるんですよ。トランクの広さは多分変わんないはずなんだよね。でもね、ここがさちょっと斜めになってるじゃん、はい、荷物が入りにくくなったりしてねえのかなっていう。どうすか。私の車。なんか違う？もう開けた瞬間、うん、赤ってなりました。な、中のこの辺が赤いんです。他には何も変わんないのか。な、パッと見た感じ、エンジンかけた瞬間は？あの86マークがくるんくるん回ってましたよ。ZN8。 ZN6 から ZN8 になったわけですね。スバルコーポレーションって書いてある。それはそうだよ、スバル車だから。というわけでね、あの、まあ、単純に 2.4 リッター積んだだけなのっていうのもあったんだけど、はい、なんか意外と良さげなので、これで走りが、その通り良ければこれはかなりいいんじゃないでしょうか。楽しみです。まずは現行車の、はい、に乗ってくれということなんで行ってみたいと思います。行きましょう。先を急ぎましょう。さあ、新型だよ新型だよ新型だよ。ポジション的には全然、あ、でもシート少しルーズになったかもね。まずはこのノーマルモードで。お、あ、もう入ってないか。なんかここ持ちやすい。まあこれはあのサウンドなんちゃらかんちゃらで音が違うなって思ったら、相当音は作ってはいると思うんだけど、それでもなんかいい感じだよね。なんかのぶとい音がします。ちょっと盛り、もうちょっと盛りすぎ。全然早いですね。ちょっと浮いてくっぽい音してか。
だからトルクあるわ。さっきここでちょっと詰まってましたもんね。あ、アクセルのねオフに対する反応もすごくいいし、あのお尻がさっきちょっと軽い後期型になって、スバルは BRZ はなんかケツが軽くなったんだよ。それがねちゃんとしっかりつくようになってる感じ。よし、トラックもできます。ドタってのがあるじゃないこの辺、はい、そこでのその
ショックの吸収の仕方っていうのはすごく、あの車全体のしっかりした感じっていうのがすごい伝わってくる。とりあえずノーマルモードができます。いいじゃん。
トの方がドシンって感じがドシッとしてるね、うん、旧型の、86ZN6 の時っていうのはちょっとその底の浅いっていうかね、あそういうあの前期型に関してはね、そういうちょっと足が突っ張ってて、今乗ってる人もいるね、安っぽい感じがあったんだよ、今乗ってる人もいる、いやだってサスペンション変えてるじゃんなんだけどこれはすごいあの味付けの方向としてはそうやってあのちょっとドリフトも自在みたいな方向にしようと思ってるんだけど、でも全体的なあのやっぱりしっかり感が上がってる分コントロール性も上がってその動きが正確になってっていうところでね、ちょっと気持ちいい、やっぱ全体的にそのボディっていうかその、うん、が良くなってる上で、うん、そうだね、それはすごい大きい、増してるってこと、だからあの初期型の前期は BRZ に軍配が上がってて、で後期型は86に軍配が上がってて、で今度の車は両方とも味付けの違い、いやもうこれどっちが上とかそういう話じゃないよねっていう、なんか好みっていうか個性になってるっていうことなんですね、うんうんうん、いやいろんなところで乗ってみたいですね。